こんにちは。こんにちは、柴田です。三浦です。はい、第12回ですかね。はい、今日は今日はそのカメラの向こう側に変なのがいるんで変なね、あの AD がいるんですよあのテロップを出してくるんですけどにこやかに手出されて、はい、二人で笑ってしまったんですけど、ね、はい、今までやってきて、まあ、今日12回目ですけど、はい、それであのまあどんな感じかなと客観的に見てもらおうと思って、はい、あの社内の別部門の人にちょっと審査というか見てもらったんですよね、はい、そしたらあまりに二人が下を向いていると、はい、なので今日はどうしましょう。今日はもう前カメラから目を離さないって言おうかなと思ったんですけど、見てます。どうですか、見てます。どうですか、どうですか。ちょっとカメラの向こう側に37歳独身って書いてあったけどもう完全にもう俺たちしかわからない世界になってるそれはもうどうにもできませんどうしたらいいのかわからないまあとりあえずね、ちょっとかぶり物を変えるっつってたんですけど、うん、ちょっと別のもので変えてみたんですけど、柴田リニューアル中なんですけど、ちょっとわかりますか。メガネメガネは変えてないです。分からないです。分からないと思います。はい、で何なんですか。いやセーターが変わった。ベストリニューアルです。どうですか。リニューアルですって。この間一回来ただけじゃないですか。先週グレーだったの。はい。さて今週の商品ですね。商品ですね。おすすめの商品。先週年賀状用品とかポチ袋とかいろいろ言って、まあ早い早いとか言いながら。まあ、これも早いですけどね、クリスマス、クリスマスはい、じゃあ説明しますね。はい、はい、お願いします。もう三角形の三角だるまですね。三角だるまをサンタクロースにしたっていう。三角だるまってどっかで、有名な新潟県の伝統的な民劇の一つ、三角だるまがサンタクロースになりました。佐賀一緒ですね。佐賀、まあ、麦わら帽子をかぶった、はい、ゆきんこの姿をしているって言われてるんですね、三角だるまは。なるほど、うん、そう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 、うん、あ、ゆきんこね、雪国ですからね、新潟ね。そうそうそう、それのサンタクロースバージョン。ディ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 今年はね、このサンタクロースっていうこちらの民芸品入ってきたんですけども、今まで人気の、毎年人気のこちらもね、今年入荷してますんで、サンタダルマ、こちらもおすすめ。うさぶろこけしのサンタダルマです。そう、群馬で作ってるんです。群馬。群馬。多分ここに群馬県民っていうテロップが入れます、入れます。もちろんもちろん。俺たちしかわかんねえからね。群馬県民じゃないです。群馬県出身。そういえば群馬また使いづらい使いづらい広げ方しやがって向こう側で首ひねってるんですこれ去年からあるんですけど。去年から、いや、一昨年かな。一昨年から、え、一昨年、去年かな、割と前から、うん、割と前からです、はい、クリスマスディーのコマなんですね。手でコマ、これ全部木でできてるんですよね。全部木でできてますね。これが取れるんですか。お、これが全部コマになってるんです。全然これもコマなんですけど。そうなんですよね。これがね、ちょっと回るかな。おお、ほら回るんですよ。一回回り出すとなかなかギリギリのバランスで安定があんのかな。回ってるんですね。だからこれもコマ、ね、うん、ずっしり重いから長く回りますよね。これもコマなんですよ。そうなんですか。そうなんですかじゃねえよこれはコマじゃない回んないの回んないですね。もう一回回してみようかな。うまそっからなの、ちげえよ。下のこと言ってた、下のことそれ終わったの。そいや、指示があったからね、これコマになってます。子供がね、喜ぶ、うん、クリスマスツリー、カラフルでね、可愛らしいですね。結構人気なんですよ、毎年。もう今季は在庫限りなので、よろしければ。結構もうクリスマス間近になると売り切れちゃったりして、毎年人気なんですよね。そうです。全部手塗り国産になってますんで。はい。ディディーン。こっちのジャガードシリーズにサンタクロース柄が
入荷しました。サンタの顔がずらっと並んでますよね。そうですね、サンタの顔はずらっと並んでます、ね、すいません、ね、サンタの帽子とちょっとワンポイントにサンタさんが入ってるシリーズで、中もしっかりしてますので小銭入れなんかにそうですねお使いいただけると思います。ね、まあこれはこれで、それから本日のメインガマグチシリーズということで本日のメイン、これがメインだったそれは聞いてなかった、だは知らんだは知らん、出た猫出ました出ました、まあ、一応ね一応エトの羊があるんですけど、まあこれはもう画面の外に行っていただいて猫出ました猫、裏は真っ白です、表は猫招き猫、招き猫なんですよ、手がついてる、これ手がついてる、あ可愛いでしょ、口ばって、まあ、縁起のいい、ね、ガマグチですよね、口ばってんですよ、ね、どっかで訴えられるんじゃない、どっかで、ね、どっか見たことある感じだねどっか訴えられると思うわ、なんだっけ、み言わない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 でください、使えなくなるみみそうですよ、で、まあしょうがないから羊も紹介するんですけど、これ羊裏は白、ベージュですね、招き猫は白なんですけど羊はベージュになってます、まあこっちも可愛いですよね、足がついてる、足がついててね、こっちも足つけりゃよかったのに、ねね、これは Y になってますね、 Y ですねこれね、こっちは M ですけどこっちは Y です、 Y ですよね口が Y になってますですけど言ってんじゃんピーって入るから大丈夫です練習場ピーって入るんでね、連呼しても大丈夫、入れんの入れないのあそうそうかいそうかい、まあ今週は以上になりますかね、はい、はい、まあついでに言うと商品ページ見てもらうと分かると思うんですけど在庫数出てるんですよ、はい、これの数がちょっと尋常じゃない数字になってるので、ね、結構店長の気合が入ってるのでおすすめです、ね、猫ビーキですか、猫ビーキのお店なんで在庫は大量にご用意しておりますので、はいはい、ぜひぜひご安心ください、はい、お願いします、はいはい、今週はこんな感じですか、はい、そうですね、で、まあ、再入荷の話なんですけど先々週入荷してすぐ売り切れたこのゴミ袋が、ゴミ袋ですね、ゴミ袋が再入荷しております、はい、歯切れ、ね、歯切れを集めたその和紙製品を作るのに出てしまった歯切れを集めた袋なんですけど、あ、なんていうか和紙の福袋みたいな感じですね、まあそうですよね、大量に大量に入ってるんですけど、これがねもう先週一気に売り切れちゃいましたね、そうそう再入荷ということで、そう、はい、店長の比較、店長の顔との比較がとても絶妙でしたとコメントいただきましたメールいただきました、はい、あんましっくり来ない人もいるみたいですけど、はい、熱い、はい、でかい、大量に入っておりますのでぜひぜひ、まあ、これも歯切れなんで、まあ、これをね、大丈夫です、なんだっけ、いやということで今週は以上です、そうですね、大人のトークね、最近使えねえだそんなイコール下ネタって真相すぎるからそれはそれは飲み屋で話すこと大人のということでおしまいバイバイ、バイバイ。